お客様、申し訳ございませんが、貧乏人には当ホテルのウェディング会場は貸すことができません。20年近くぶりに再会した幼なじみが、俺たちに向かってニヤニヤと笑いながら言い放った。幼なじみはホテルのウェディング部門のスタッフになっていて、俺たちはそこのホテルで結婚式を挙げようと思っていたのだが、なぜこんなことになってしまったのか。その理由は20年以上前まで遡る。俺の家はとんでもないレベルの貧乏だった。家は掘ったて小屋で、トタン屋根は雨漏りばかり。晴れた日には隙間から青空が見えていた。コンクリートを塗っただけの壁は穴だらけのひびだらけで、倒壊しないのが不思議なくらいだった。こんなに貧乏になってしまったのは祖父の事業が失敗したからだった。多額の借金を背負ってしまった祖父は返済のために必死で働いたが、やがて過労で亡くなってしまう。その後に借金を返済しなければならなくなった父と母も一生懸命に働いていたけれど、返済額は気が遠くなるような金額で、毎日生きていくだけで精一杯の暮らしだったのだ。そんな生活なので、もちろん服はボロボロ、風呂はまともに入れなくて、夏になると体から変な匂いが漂っていた。お前、臭いぞ。そんな俺をバカにし始めたのがクラスメイトのリュウジ。彼とは小学校だけでなく、中学も高校もずっと一緒だった。臭くないもん。くせえよ。お前、ちゃんと風呂に入ってねえだろ。汚ねえな。思えば、リュウジが俺をからかい始めたのが全ての始まりだった。最初は彼も軽い気持ちだったのだろう。だけど、周りがそれに便乗して気づいた頃には手がつけられない状態になってしまった。思い出すのも嫌なくらい、俺は周りからひどく扱われた。それはドラマや漫画の中の話と見間違うかのような毎日ひどい扱いだった。俺もよく登校拒否だけで済んだと思っていた。学校に行かなくなってしまった俺を両親は温かく支えてくれた。ごめんね。うちが貧乏なばっかりに。すまない、ミキタか。うん、大丈夫だよ。父さん、母さん。両親が借金を返済しながら俺を育てるために毎日夜遅くまで働いていることは知っている。毎日どんなに忙しくても常に笑顔を忘れず、こうして優しく接してくれる両親は俺にとって自慢の二人だ。このままじゃダメだ。なんとか貧乏から脱出しないと。そのためには勉強して偉くなるしかない。俺は温かく優しい両親に支えられて、傷ついた心も徐々に癒されていった。勉強をしなければと思う気持ちもあり、一年発起して登校を再開。再びリュウジを中心とするクラスメイトからひどい扱いを受けたけれど、強い気持ちでひどい扱いを受け流し、とにかく勉学に励んだ。お前、最近生意気なんだよ。そんな俺に対してリュウジからの扱いは苛烈を極めていく。生傷が絶えない毎日だったけど、やがて俺はあることに気がついたのだった。リュウジの家はとても裕福で、俺の家とは対照的だ。父親が代々続く個人病院の院長で、リュウジは自分は二代目になるというのが口癖だった。一見とても恵まれている家庭環境に見えるのだが、彼の両親は子供に愛情を注ぐタイプではなかったようだ。それはクラス参観に来たリュウジの母親が自分の子供に
全く興味がない様子で、冷たい眼差しで龍二を見ていたことで感じたのだ。すべてにおいて、俺の家とは対照的だ。俺の両親は俺のことを世界一の息子だとことあるごとに褒めてくれる。医者の二代目というのも大変なんだなとは思ったけれど、同情はしない。俺に対しての行いは家庭環境のことを顧みてもひどいものだったからだ。そして俺が勉学に励む一方で、龍二の成績はだんだんと落ちていったらしい。常にイライラした様子で、俺に対する行動もさらにひどくなっていった。その後、俺たちは同じ進学校へ入学した。だが、入学式の時に起こった出来事が、その後の人生を大きく変えることになる。龍二や周りからのひどい扱いにずっと耐え続けながら勉強を続けた俺は、入学試験でトップの成績だった。そして入学式で新入生代表の挨拶を任されたのだ。壇上に上がった俺を見て、龍二は目を丸くして驚いていた。なんでお前が代表なんだよ、貧乏人のくせによ。放課後、龍二に呼び出され、せっかく両親が奮発して買ってくれた制服をボロボロになるまで乱暴された。その結果、高校3年間は継ぎはぎだらけの制服で過ごす羽目になったのは別の話だ。お前のせいで俺は両親から見放されそうになってんだよ。次期委員長は弟になんて話も出始めてるし、全部お前のせいだ。お前さえいなければ。言いがかりも大概にしてくれ。お前の家の事情なんて俺には関係ない。いや、全部お前のせいだ。よくも俺の人生計画をめちゃくちゃにしてくれたな。龍二の人生計画なんて俺は知る由もないし、そんなことは全く関係のない話だ。そんなことで因縁をつけられても困るし、そんな時間があるならば勉強をすればいい。だが龍二の気持ちは変わらずに、この後の3年間はひたすらひどい扱いを受けることになった。そして決定的な事件が起こる。大学受験の本番の日のことだ。俺の家庭の経済状況では奨学金でなんとか進学はできるが、私立大学は厳しかった。希望する大学が絞られるという、そんな追い詰められた状況の中、なんとカバンの中から取り出した俺の受験票がビリビリに破かれていたのだ。なんで？しかもビリビリに破いた後、わざわざ袋の中に丁寧にしまってあった。当日まで俺が気づかないようにする明らかな悪意を感じた。その後、大学側に申し出て対応をしてもらったのだが、受験開始ギリギリに着席する羽目になり、コンディションは最悪になってしまった。結局、動揺したのか、受験は失敗。高卒で働きに出ることになってしまった。俺は思った。こんなことするやつは一人しかいない。まさか、ここまでうまくいくとは思わなかったわ。高卒とか、お前、人生終わったな。まあ、せいぜい底辺人生を頑張ってくれよ。俺はお前とは違って、キャンパスライフを楽しむからさ。卒業の日、龍二に呼び出され、自分が受験票を破いた犯人だと告白されたのだ。彼は心底嬉しそうな様子だった。世の中には、こんなひどいことをして笑っていられる人間がいるのか。俺は笑いながら去っていく龍二を呆然と見ていることしかできなかった。それから15年後、高校を卒業した直後は少し荒れてしまったが、
それでも高卒で就職し、なんとか生計を立てられるようになった。実家の借金も完済し、両親はのんびり気楽な隠居生活を送っている。そして35歳になった俺は、仕事で出会った女性との結婚を考えていた。彼女の名前は春菜。俺の5歳年下で、優しく俺を包み込んでくれる最高の女性だ。春菜、そろそろ式場を決めたいと思ってるんだけど、どこか希望はある？そうね。これは私の希望なんだけど、葉隠ホテルで式を挙げたいの。そこって県内トップの高級ホテルの？春菜が希望したのは高級ホテルのウェディングプランだった。ここの式場で両親が式を挙げたの。スタッフの心遣いにとても感動したって言ってたのをずっと覚えてて。春菜の両親はすでにこの世を去っている。俺と同じく両親から大切に育ててもらった彼女だ。両親と同じ場所で式を挙げたいという気持ちはわかる。もちろん費用は私が持つわ。だから。何言ってんだよ。俺が全額払うに決まってるだろ。春菜の両親がいいと言っていた式場だし、きっと間違いはないだろ。近いうちに予約に行こう。俺の言葉に春菜は満面の笑みを浮かべて喜んだ。そして翌週の日曜日、ちょうど見学会が開催されていたので、春菜を伴い葉隠ホテルへ向かうと、は？お前、ここで何してんの？龍二？思いがけない再会を果たしてしまったのだ。大学に進学した龍二だが、結局医者の夢は叶わなかったらしい。二代目院長には弟が就任し、龍二は本当の夢だったウェディングプランナーになったと言っていた。弟を見てると、医者って大変なことばっかりだし、こっちの道を選んでよかったって心底思うわ。そうか。ところでここの式場で結婚式を挙げたいと思ってるんだが。は？お前がここで？すると龍二は少し驚いた顔を見せて、やがて見慣れたあのニヤニヤ顔で俺とはるかに向き直り、こう言い放った。お客様、申し訳ございませんが、貧乏人には当ホテルのウェディング会場は貸すことはできません。は？当ホテルは県内トップ、いや、日本国内でもトップクラスの高級ホテルです。そのホテルで結婚式を挙げるなんて、お前みたいな貧乏人には到底無理な話だろ。ゲラゲラと笑いながら、信じられない言葉を放つ龍二。そしてあろうことか、俺だけでなくはるかのこともけなし始めたのだ。うちのホテルと提携しているドレスショップはセンスの高いデザインなんだよ。お前の嫁は似合わねえだろうな。え？整形してから出直した方がいいんじゃないか。ま、そもそも貧乏人にはとても払えないような金額の衣装だけどな。俺を見下すのはいくらでも我慢できる。だけど大切な人まで傷つけることは絶対に許せない。俺の中で長年我慢し続けていたものがブチッと音を立てて切れてしまった。あるか、帰ろう。でも。大丈夫。俺に考えがあるんだ。来世のご利用をお待ちしております。わざとらしく明るい声で言う龍二を無視して、俺とはるかはそのまま帰宅した。しかし、もう昔のようなやられっぱなしの俺ではない。俺はすぐさまある強攻策に出る準備を始めた。後日、俺ははるかと一緒に再び葉隠ホテルに赴いた。ウェディングの受付へ行くと、ちょうど龍二がいて、俺たちを見て呆れた様子で声をかけてくる。お前、まだ懲りてなかったの？
ここはお前みたいな貧乏人じゃ無理だって何度も。三木高さん、お待ちしておりました。は？どうも、約束の時間よりちょっと早いですけど、いいですよね。もちろんです。龍二を押しのけて出てきたのは、ウェディング部門の責任者である遠野さんだ。龍二は俺と遠野さんを交互に見て、不思議そうな顔をしている。遠野さん、どうしたんですか？こいつはそんな丁寧に対応するような相手じゃないですよ。ただの貧乏人で。お前、何も知らないのか？先日社内連絡があっただろう。うちの経営会社が別企業に買収されたって。その話は知ってますけど、それと何の関係が？その買収先の社長がこちらの三木高さんだよ。へえ？呆然としている龍二に、俺は名刺を取り出して彼に差し出す。どうも、この度このホテルの最高責任者になりました。ちょうどホテル事業に進出していたところでさ、このホテルから M&A の話が出てきて、それに乗ったってわけ。はあ？社長って？高校出た後、普通に働いて金を貯めて起業したんだよ。で、その会社の経営が軌道に乗って、現在は事業拡大中なんだ。俺の名刺と俺の顔を見て、だんだんとその顔を青くしていく龍二。ようやく現状を理解したようだ。ところで遠野さん、先日こちらのスタッフから失礼な対応をされたのですが。申し訳ございません。遠野さんが頭を下げ、龍二もつられるように慌てて頭を下げる。俺は大きなため息を吐きながらこう言った。婚約者のご両親がこのホテルで結婚式を挙げた時、スタッフの心遣いに大変感動したとおっしゃっていたらしいです。その時とはだいぶ様変わりした様子ですが。大変申し訳ございません。このスタッフには厳しく指導しますので。婚約者の希望もあるので、ここで式を挙げたいと思っています。私たちが安心して式を挙げられるように、スタッフの教育見直しを徹底的に行ってください。このホテルのトップである私も協力しますので。それは大変ありがたいご提案です。俺は苦笑いを浮かべて、遠野さんの肩にポンと手を置く。一緒に頑張りましょう。遠野さんのことは信頼していますので。ありがとうございます。まだ呆然とした様子の龍二を放置して、俺たちは固い握手を交わした。その後、ウェディング部門の大改革が行われた。スタッフの質の向上を中心に様々な施策が実施され、俺も積極的にアドバイスをする。少し厳しい教育も行ったが、一人を除きすべてのスタッフが真面目に取り組んでくれた。その一人というのは予想通り龍二だ。あの後仲良くなった遠野さんから愚痴混じりに聞いたのだが、彼は以前から勤務態度に問題があったらしい。ずっと不真面目な態度で仕事に取り組んでいたので、今回の大改革についていけないだろうと言っていた。そして改革が無事に終わり、俺と遥は無事に結婚式を挙げることができた。おめでとうございます。ありがとうございます。これも遠野さんのおかげですよ。遠野さんはちょっと泣きそうな様子で、だけど笑顔で俺たちの結婚式をサポートしてくれた。これまでずっと一緒にウェディング部門の改革に取り組んでいたので、今となっては立場を超えた仲間のような感じだった。それに経験豊富な遠野さんからいろいろとアドバイスをもらったおかげで、とてもいい式になった。近いうちにホテルの人事に彼の昇進を進言するつもりだ。そしてこれは式の後に俺の数少ない学生時代の友人から聞いた話だが、龍二は結局ウェディングプランナーを辞めてしまったらしい。遠野さんが気を利かせて俺に龍二の話をしなかったので全く知らなかった。龍二は実家に頼ろうとしたけれど、両親は彼が無職になった理由を聞き、呆れて感動してしまったらしい。今はバイトを掛け持ちしてなんとか食いつないでいるそうだ。
思えば俺の人生は龍二に大きく振り回されてきた。彼も同じように俺に振り回されたと思っているのだろう。だけど幸せになれるかどうかは結局は本人の努力次第だと思う。全部お前のせいだと人のせいにしていた龍二だが、いつかこのことに気づいてくれればいいなと思っている。俺は自分で掴んだ幸せを一生大切にしていく。遥と共にこれから先の人生を精一杯生きていくつもりだ。私の名前は千春、50歳の主婦だ。5つ年上の夫は信樹。私たちは結婚して22年になる夫婦で、2人の子供に恵まれた。大学2年生の長女ひろみと高校3年生のあつし。2人は成績も優秀で、とても素直で優しい性格の持ち主へと成長してくれた。家族の紹介がここで終われば、この話もここで終わる。だが終わらないということは、家族の紹介には続きがあるということだ。それは義両親。私は信樹の両親と結婚初日から同居している。信樹の父親、つまり義父は一流大手とまでは言わないまでも年商20億円を超える会社の社長だ。信樹は現在営業部長で、当然のことながら次期社長の呼び声が高い優秀な夫だ。義父は義祖母が立ち上げた小さな会社をさらにここまで大きくしてきた苦労人。そんな義父だからか、私のような女性に対してもとても優しく接してくれた。まだ小学生だった頃に父を亡くした私に温厚で優しい笑顔を見せてくれる義父。そんな義父にジップの面影を重ねて、義理でも娘になれたことが嬉しいと思う。だが義母は違った。信樹と私の結婚を義母は誰よりも反対していたのである。その理由は私の家庭環境と学歴と職歴だった。幼い頃から母子家庭で育ち、最終学歴が高卒の私。そして夫になる信樹との出会いは私が勤めていたお店。つまり私は元ホステスなのだ。特別容姿や話術に長けていたわけではないけれど、信樹はたびたびお店に来てくれて、その度に私を指名してくれた。私は信樹が指名してくれる理由はわからなかったけれど、店に来てくれるのは嬉しい。私なりに精一杯の接客をしているうちに、同伴やアフターを申し出てくれたり、接待も含めてかなりの頻度で会うようになり、やがてプロポーズされる。私は、あなたに私は釣り合わない、と丁重にお断りをしたのだが、それでも、それでも、それでも、と何度でも熱心に私を口説く。結局根負けする形で、私は信樹の思いを受け入れたのだ。初めて信樹の家に行った時、義母は烈火のごとく顔を真っ赤にして怒りをあらわにした。千春さん、今はどちらにお勤めなの？はい、エクセルってスナックでホステスをしています。ホステス？それで大学はどちら？大学は行っていません。高校を卒業してからアルバイトをいくつかして、3年前から今のお店で働いています。高卒？お父様はどちらにお勤め？父は私が小学生の時に亡くなりました。それ以来、母が私を女手一つで育ててくれたんです。信樹、私は絶対に認めませんよ。なんでよりにもよって母子家庭の貧乏娘なの？しかも高卒低学歴の飲み屋の女だなんて、東尾家の嫁にふさわしくありません。母さん、そこまで言わなくてもいいだろう。千春は聡明で明るくて、誰にでも気遣いができる優しい人なんだ。なんと言おうが絶対に許しません。何でも義母は一流大学を卒業し、義父が経営する会社で社長秘書を務め、社長を射止めた両家の令嬢だとか。まあそんな人から見れば、私など土底辺の女にしか見えないのだろう。
ある程度は予想していた義母の態度に私は苦笑いしか出てこない。それでも信樹は、結婚を許してくれないなら親子の縁を切ると宣言。義母はしぶしぶ、義父は苦笑いを浮かべながら結婚を許してくれた。ごたごたといろいろあったけれど、結婚して22年、なんとか2人の子供にも恵まれ、ここまでやってこれている。千春さんの料理は薄味すぎて食べた気がしないわ。千春さんは四角い部屋を丸く履くのが得意なのね。千春さんのお洋服は下品極まりないわね。これだから母子家庭の貧乏娘は。長男の敦が生まれるまでは、嫁なのに跡継ぎも産めないのが加わっていた。よくもまあ、そこまで荒探しができるものだと感心する。確かめたことはないが、おそらく義母も同じように辛酸をなめてきたのだろう。今度は自分が仕掛ける側だとうずうずしているに違いない。私にとって幸いだったのは、義母以外の家族が私の味方になってくれたこと。信樹はもちろん2人の子供も、そして義父までもが私を守ってくれたのだ。だがそれが義母に逆恨みを買う結果となってしまい、家族の目に触れないところで義母は私に的をかける。義母はもともと社交的で、昼間は外出していることも少なくない。だが私は専業主婦だ。どうしても義母と過ごさなくてはならない時間は長くなる。そんな毎日がとても憂鬱だった。ある日、身に覚えのない督促のハガキが届いて慌てたことがある。それは私が結婚する前に作ったクレジットカードに関するものだった。私は昔からずっと現金主義である。結婚前に働いていた店の同僚たちからカード利用の恐ろしさについてげんなりするほどに聞かされていたからだ。確かに上手に使えば便利でお得な特典もあるかもしれない。独身時代に何かのキャンペーンにほだされて作ったものの、一度も使ったことはなく、財布の中で眠っていたカード。そのカードについて支払いを求められたのだから、驚くのも無理はないだろう。利用した日時、店舗、金額の明細を取り寄せ、実際に店舗へ足を運んで調べてもらった。すると、カードを利用した瞬間に防犯カメラが捉えていた利用者は、なんと義母だったのだ。被害はかなりの額に上った。引き落とし口座をメインで使っていた口座とは別にしていたため、その口座に貯めていた約200万円を使い切り、さらにショッピング枠の限度額の50万円を使い切られるまで気づかなかった。そこまで気づかなかった私も私だが、よりによって私の財布からカードを抜いて勝手に使い込むなんて信じられない。散々悩んだ私は信樹に相談。信樹から義父に話が行き、結果的には義父が使った分を私に支払ってくれることで解決した。詳しくは知らないが、身内同士の窃盗や詐欺の場合、刑事事件にはならないらしい。ならば手早く収めようという義父の判断なのだろう。思い出せば、その頃から義母の私に対する当たりが極端に強くなったような気がする。またある時、スマホに登録していない電話番号に出てみると、それは病院からだった。実母が出先で倒れ、救急車で搬送されたという。私は突然の連絡に驚いたが、出かけようにも義母は出かけていて伝言もできない。仕方なく義母に置き手紙を書き、長女のひろみに早く帰ってくるように頼み、私は病院に駆けつける。幸い母の病状は大事に至らず、ほっと胸をなで下ろした。母に頼まれたものを実家に取りに戻り、病院の母に届ける。暗くなった道を急いで自宅に帰った時、仁王立ちの義母が玄関で私を待ち受けていた。千春さん、こんな時間まで一体どこで遊んでいたんですか？いえ、遊んでいたんではないんです。手紙読んでいただけましたか？母が病院に搬送されたので様子を見に行ってきたんです。手紙？そんなもの知りませんよ。それよりも早くあなたがやることをやりなさい。キッチンに行くと
ひろみが夕食の用意をしてくれていた。我が娘ながらよくできた子だ。感謝しつつ、みんなで食卓を囲み、みんなでひろみの作ったカレーライスをごちそうになる。カレーライスはとても美味しかったのだが、どうやら義母の機嫌は良くならないらしい。後から気づいたことだが、私が書いた置き手紙はぐしゃぐしゃにされた挙句、ゴミ箱に捨てられていた。そしていよいよ決定的な事件が起こる。なんと義母は私と信樹を離婚させようと別れさせ屋に依頼をしていたことが発覚した。しかも貧乏人と罵る私に慰謝料を払わせようと、私に対しての別れさせ工作を依頼したらしい。私は日々の家事を少しでも完璧に近い形でこなそうと涙ぐましい努力をしていた。そんな私だから、おそらく一般的な専業主婦よりも外出の頻度は少ないと思う。もっともそれは義母に対するあれこれではなく、信樹と2人の子供、そして義父に対する感謝と愛情の表れだったのだが、しかしそんな義母の策略は意外な形で露呈することになる。義母は機械音痴でスマホを使うのもたどたどしい。ましてパソコンなんて察するに難くない。我が家には信樹、ひろみ、淳の3人用のノートパソコンの他に、リビングに全員で共有しているデスクトップパソコンが置いてある。たまたま私がそのパソコンを使うために電源を入れ、ブラウザを開く。検索ウィンドウをクリックし、和菓子と検索しようとしたとき、私は思わず驚愕の声を上げた。和菓子の和を入力したとき、オートコンプリート機能のため最上段に表示されたキーワードが別れさせ屋だったのだ。私もそれほどパソコンに詳しいわけではないが、義母よりは使える方だと思う。私は思わず履歴を探った。すると、まあ出るわ出るわ。自宅からそれほど遠くない範囲の別れさせ屋だの、探偵事務所だの。私は思わず笑ってしまった。もし知らなければ、私は義母の計略にはまってしまったかもしれない。だが私は結構有名な繁華街の中にあるよく知られたスナックで、仮にもナンバーワンを張っていたこともある元ホステスだ。人を見る目、そして護身術には自信がある。下手くそな尾行をしていた工作員をあっさりと発見し、隙を見てそいつを捕まえ、腕を背後にねじり上げながら迫力を込めた怒号を浴びせる。下手くそな尾行で私を追うなよ。バレバレじゃねえの。さっさと白状しろ。誰に頼まれた？なんですかいきなり。暴力を振るうなら警察を呼びますよ。呼ばれて困るのはそっちだろ。なんならストーカー被害で訴えてやろうか。ひー。もう一度だけ聞くぞ。誰に頼まれたんだ？白状しないと。守秘義務とやらもきしむ肩関節の痛みには耐えられなかったらしい。義母からの依頼だと白状した後、泡を吹きながら気を失ってしまった。その日の夕方、買い物から帰ると、義母はソファーの上に横になってテレビを見ていた。私がキッチンに行こうと義母の横を通り過ぎた時、義母は舌打ちをして私に悪態を吐いた。千春さん、トイレが汚れているでしょ。掃除してちょうだい。気がついた人がすればいいと思いますが。千春さん、今夜すき焼きが食べたいんだけど。すみません、今夜は八宝菜です。千春さん、お風呂に入りたいから用意してちょうだい。入りたい人がお掃除とお湯張りをすればいいと思いますが。私は義母の方に振り向きもせず、買ってきたものを冷蔵庫へと入れながら返事をする。わざとらしいほどの舌打ちをしても全く無反応な私に義母は怒りを叩きつけてきた。まったく、嫁の分際で一体何様のつもりだい？本当に役立たずの嫁だよ。まったく、これだから低学歴の商売手は使えないね。信樹とも離婚してもらうよ。母子家庭の貧乏娘は出てけ。義母はいつでも出せるように用意をしていたのだろう。緑の紙をテーブルに叩きつけた。これ見よがしにドヤ顔を見せつけながらかけと威圧しているつもりらしい。いつもならしぶしぶ言われるままに従っていた私だったが、
今日の私はいつもとは違った。では、義父の会社への融資3億円、今すぐ返してもらえます？え？ポカンと音がしそうな表情の義母。私はポケットからスマホを取り出し、指先を滑らせ耳に当てた。もしもし、お父さんですか？お仕事中にすみません。実はお母さんから信樹さんとの離婚を言い渡されました。離婚届を書くように強要されているんです。私、離婚するしかないですよね。なので、私の母がお父さんの会社に融資したお金は返済してほしいんです。わがままなお願いですが、帰宅するときに持ってきていただけませんか？私は電話を切ると、わずかに上げた口角をわざとらしく義母に見せる。次の瞬間、義母のスマホがけたたましく着信を告げた。その相手と要件については、おおよその察しがつく。電話に出た義母の様子を見れば、私の予想が外れていないことは容易に想像ができた。その夜、リビングには7人が集まっている。6人家族プラス1人。その1人は私の母だ。圭一さん、とても残念です。圭一さんを信用したからこそお金も用意したし、娘を嫁に出したのに、まさかこんなことになるなんて。義父は現金を持たないまま帰宅した。もちろんそれは私がお願いしたことだけど、義母を懲らしめるために一芝居打ってもらう作戦である。ひろえさん、すまない。金が用意できなくてな。この短い時間で3億円を集めるのは無理だよ。だったら会社は畳むしかないわね。残念だけど。でも倒産しても債務は消えないわよ。圭一さんも文子さんもそのために連帯保証人になってもらったんだから。え？私もですか？借用書書いたの覚えていませんか？言っておくけど自己破産なんてできないと思って。幸い文子さんのご実家はかなりの資産がありそうですし、きっちり返してもらいますからね。義母はグーの音も出なかった。そこで私は最後の一撃を投下する。私、信樹さんとは別れませんよ。もちろんここを出て行ったりもしません。出て行くのはお母さんの方ですよね。この状況だと別れさせ屋を頼むなら値段よりも実績で選ぶべきでしたね。私は一連の経緯をみんなに話した。5人は信じられないと言いたげに私を見つめてくる。おそらく信じられないのは別れさせ屋を頼んだ義母ではなく、別れさせ屋を撃退してしまった私の方なのだろうけど、義母が私と信樹のために用意した緑の紙はギフト義母のために使われることになった。義母は地方の片田舎にある義母の実家に引き取られ、さらに出家し尼になったと聞いた。本当かどうかは知らない。その後、義父や信樹のところには何も連絡がないらしい。私は確かに母子家庭で育ったが、母は貧乏ではなかった。仕事こそしていなかったが、十分すぎるほどの不動産収入があり、義母ごときに見下されるような母ではなかったのである。私が大学に行かなかったのは、体調不良で望んだ大学入試に全敗したことと、その時に見つけたホステスのアルバイトが天職だと思ってしまったからだ。学力的には一浪でもいいところの私立女子大に行けるくらいはあったのだが、あえて大学進学よりもホステスになる道を選んだのだ。そんな事情を私は義母に話していなかったのも一因だったのかもしれない。もし知っていたら、あんな横柄な態度は取らなかっただろう。信樹にも話していなかったから、後でちょっと責められてしまったが。その後、ひろみは大学を出て就職し、そこで知り合った素敵な彼と結婚して独立している。6人家族が4人家族になってしまったが、家庭内は明るく賑やかだ。今日は淳が紹介したい人を連れてくるそうで、私は準備に余念がない。淳が選んだ女性なら応援できる素敵な女性に違いないだろう。精一杯のもてなしをしようと、いつも以上に腕によりをかける私だ。
あんたは黙って金だけ稼いでくればいいの。そうよ、ATM の分際でごちゃごちゃ言わないでくれる？なんという言い草だろう。これが何年にもわたって家計を支えてきた人間に対する言葉か？感謝の気持ちなどかけらもない。ほんの少しもねぎらってもらえない。この二人は俺のことを金を稼いでくる係としてしか認識していないのだ。正直心のどこかで分かってはいた。俺の愛情は一方通行で誰にも受け止めてもらえない。仕方がない。諦めよう。言うべきことは言ったし、あとはすべて彼女たち次第で俺には関係のないことだ。俺の名前は浩二、59歳。高校を卒業して以来、ずっと同じ印刷会社で働き続けてきた。俺がこの会社に勤め始めたのは兄嫁の紹介がきっかけだった。実はここは兄嫁の父が経営する会社で、当時は人手不足に悩んでいたのだ。これといった目標がなかった俺は二つ返事で入社を決めた。以来勤続40年、そろそろ俺も定年を迎えようとしている。老後を悲観してはいない。気の置けない仲間がたくさんいて、退屈はしないだろうと思ったからだ。俺に心配事があるとすれば、金食い虫で口も態度も悪い妻と娘のこと。この数十年、俺は二人にかなり辛い思いをさせられてきた。妻ゆりえとの出会いは会社の先輩の紹介がきっかけだった。当時ゆりえはある飲み屋で働いていた。色白で美人な彼女に俺は一目惚れだった。先輩も最初からゆりえと俺をくっつけるつもりで連れてきたらしかった。お前のタイプだろうとニヤニヤしながら肘で小づかれたのを覚えている。俺たちはたちまちその店の常連になった。あまり飲めないくせに若かったこともあって、ゆりえのためにかなり無茶をした。ゆりえは自分には釣り合わないと思っていた。美貌なだけあってゆりえを狙う男はたくさんいる。それなのに俺は平社員の印刷工だ。機会はあっても勝算はないだろう。だが意外なことにゆりえは俺からの交際の申し込みを受け入れた。他の男が妨害や割り込みをしてくる様子もなかった。しばらくしてその理由が分かった。実はゆりえには子供がいたのだ。前の店で深い仲になったお客さんとの子供がいるの。結婚はしてない。捨てられたのよ。そんな私でもいいの？ゆりえは上目遣いで尋ねてきた。ここまで来て引き下がれるわけがなかった。何も心配はいらない。ゆりえも子供も俺が二人まとめて幸せにしてみせる。俺はそう言ってゆりえにプロポーズをした。あの頃の俺の胸の中は将来への希望で満ち溢れていた。俺たちはアパートを借りて3人で暮らし始めた。結婚後の生活を少しでも楽しいと感じられたのは最初の3年くらいだった。なぜならゆりえが次第にその陰険で強欲な本性を表し始めたからだ。結婚を境に水商売をやめたゆりえは専業主婦として生活していた。俺が働きに出ている間、彼女は幼い娘のレイカの世話と家事をするのだが、ゆりかの家事は日を追うごとにどんどんおろそかになっていった。どうせレイカが散らかすからと絵本もおもちゃも出しっぱなし。掃除機すらかけない畳の上はご飯やお菓子の食べこぼしだらけ。見かねた俺が週末に掃除をするまでずっとそのままの状態だった。食事も朝はウインナーと味噌汁、夜はビールと近所のスーパーの惣菜と決まっており、あらゆるシーンで可能な限り手を抜こうとしているのがよくわかる専業主婦生活に見えた。その上、麗華が成長して女性らしくなってくると、見てよ麗華、
このワンピースかわいいでしょ？いいな。それって最近すごく人気のブランドじゃない？ママ似合う。ユリエもレイカも二人揃って金遣いが荒くなった。レイカが中学生になった頃から特に出費が増えたように思う。そのレイカも俺に懐いてくれたのは最初の数年だけだった。俺とユリエが結婚した時、レイカは4歳だった。早熟な子で幼い頃から母親譲りの美貌を鼻にかけているところがあった。学校ではいつもレイカをめぐって男子たちの争いが起きていたのだとか。そんなレイカは逆に女友達は少なくて親友と呼べる相手はいなかったらしい。レイカはいつも外見を気にしていて、俺が父親であることを友人たちに伏せていた。レイカが友達を呼ぶときなど、俺は必ず家から追い出されたものだ。あんたみたいな小汚いのが父親だなんて知られたら、私の人生終わっちゃうのよ。確かに、その頃工場で働いていた俺の指先はいつもインクまみれだった。印刷用の薬剤の匂いが体に染みついていて、お世辞にもきれいとは言えなかった。ただ、それもこれも家族のために身を粉にして働いているからだ。年頃の女の子であるレイカが、こんな俺を疎んじる気持ちはわかる。だけど、少しくらい優しく接してほしいと思わずにはいられなかった。妻と娘からは見下されている俺だったけれど、それなりの人望はあると思う。社歴40年の俺はいわば会社の重鎮の一人。しかも営業部、制作部、工場とあらゆる部署を渡り歩いてきた実績がある。同僚たちからは常に頼りにされていたし、欠かせない社員なんだという自負もあった。何かトラブルが起きたとき、必ず助けを求められるのが俺だった。若手の社員に言わせると、俺は会社の潤滑剤のような存在なのだとか。総務部にいる兄嫁も、俺を入社させたのは自分の手柄だと言ってくれている。信頼できる仲間に囲まれて、お互いに助け合いながら働いてきたこの40年。俺はこの会社と印刷の仕事が大好きだとつくづく思う。けれど、そうやって会社員としての自分が輝けば輝くほど、私生活の俺はくすんでいった。家の中で俺という存在はほぼ透明人間に等しい。こちらから何か話をしても無視されるし、話しかけられることもない。かなりの重要事項であってもスルーされることがほとんどだ。数年前、大病を患っていた俺の母親が他界した時もそうだった。ユリエもレイカも全くの人事で、なんとか理由をつけて葬儀にすら参加しなかった。居場所がない自宅に心ない家族。自分の気持ちがユリエとレイカから離れていくのも当然だと俺は思う。残業で帰りが遅くなると、食卓に夕飯が残っていることはまずなかった。俺の分は用意をしていないか、たとえ用意をしたとしても片付かないという理由で捨ててしまうのだ。カップ麺あったっけ？勝手に食うけどいいよな。話しかけても返事はない。ユリエもレイカも海外ドラマに夢中だ。あまり大きな声で呼ぶと、話しかけるなと怒鳴り返されることを俺は知っている。冷蔵庫を探しても食べるものがなければカップ麺を食べる。買い置きのカップ麺が底をついていたら、近所のコンビニまで買いに行く。夕飯の用意がないのを見越して先にコンビニで買って帰ることもしばしばだ。若い頃は自分の結婚生活の味気なさと寂しさに毎日のように頭を悩ませていた。こんなはずじゃなかった。理想とは違う。と悔しい気持ちでいっぱいになっていた。けれど、そんな辛さは時間とともに薄れていった。今、俺の心には諦めしかない。
ユリエとレイカに対して何かを期待しても仕方がない。真面目に楽しく働いて、家では黙っていれば干渉されないのだから気楽なものだ。俺は俺、彼女たちは彼女たちで自分が生きたいように生きればそれでいいだろう。いよいよ定年退職の日が近づいてきた。俺の頭の中は退職後のことでいっぱいだった。仲間と集まってやるべきことがたくさんある。そのための準備も進めていた。退職がいつになるのか事務的に話をすると、ゆりえは珍しく話に食いついてきた。もちろん再雇用してもらうのよね。60でリタイアなんて早すぎるもの。いや、再雇用は希望しないよ。更新の邪魔になりかねないし。はあ？じゃあ生活費はどうするのよ。ゆりえはたちまち怒りの形相になった。予想していた通りの展開だった。俺は淡々と答えた。年金と貯金でなんとかなるんじゃないか。これからは節約生活をしよう。ふざけるんじゃないわよ。そんなんじゃちっとも贅沢ができないじゃないの。そうよ。いいから黙って再就職して。お金を稼ぐのがあんたの役目でしょ。レイカも参戦してきた。娘からあんた呼ばわりされるのは初めてだ。レイカは完全に母のユリエから悪い影響を受けている。家事手伝いの婚活ニートで、これまで一度も働きに出たことがないレイカ。彼女にはぜひ勤勉さと働く意欲を持ってもらいたかったのだが、金が足りないと思うのなら自分たちで働けばいい。誰だってそうしている。労働は素晴らしいぞ。仲間との信頼関係が築ける。一生を共に過ごす友達ができることだってある。語ってるんじゃないわよ。あんたは黙って金だけ稼いでくればいいの。そうよ。ATM の分際でごちゃごちゃ言わないでくれる。そこまで言われて、俺は改めて思った。ああ、もうこの二人に何を言っても無駄なのだと。ユリエもレイカも働くつもりなんかこれっぽっちもない。寄生虫のようにくっついて、俺をいつまでも働かせ、自分たちを養わせようと思っている。耐えられなくなった俺は、わめき続ける二人に背を向けて、自分の部屋に引っ込んだ。ベッドに横になると、すっかり慣れたと思っていた虚しさがこみ上げてきた。そして、退職当日のことだった。お別れ会を開いてもらった俺は、花束やプレゼントをもらい、気分よく自宅に帰ってきた。すると、ユリエもレイカもいつになく嬉しそうにしている。二人とも先日の再雇用にまつわる俺との口論などなかったかのような表情だった。実はね、レイカの婚活の努力がついに実を結んだのよ。理想通りの人に巡り会えたの。めちゃくちゃイケメンで金持ちなんだから。相手は一流大学卒の若手実業家だという。高望みすぎるレイカに春がやってくるとは驚きだった。とはいえおめでたいことには違いない。俺が素直におめでとうと言おうとすると、だからとユリエがこちらを睨んで言った。あんたという ATM はもういらないってこと。よかったわね。お払い箱よ。次は若手実業家に乗り換えると言いたいらしい。なんて浅はかで醜い女なんだろう。俺がドン引きしていると、ユリエは一枚の書類を突きつけてきた。はい、離婚届よ。今すぐサインしてちょうだい。ママったら準備がいいんだから。あと、退職金は私が全部もらうから、そのつもりでいてね。え？当然でしょ。結婚してから今まであんたのお世話してやったんだから、その手間賃よ。世話などろくにされたことはない。と反論するのは簡単だったけれど、俺は黙ってユリエに従うことにした。何を言っても疲れるだけだ。今はとにかく一刻も早くこの二人と後腐れなく縁を切って自由になりたい。
後日、俺とユリエの離婚は成立し、レイカとの養子縁組も無事に解消された。ユリエから電話があったのは離婚から数ヶ月後のことだった。もう二度とやり取りすることはないと思い、俺は彼女の番号を削除していた。今の仕事に関わる電話だと勘違いして、ついつい出てしまったのだ。久しぶりね。元気にしてる？ああ、まあな。どうしたんだ？この前、レイカと街を歩いていたら、ともこさんに会ったのよ。離婚の話になって、コウジは今どうしてますかって聞いたら、あなたたち知らないのって驚かれちゃって。俺は嫌な予感しかなかった。ともこというのは俺の兄嫁の名前だ。世話好きな兄嫁の欠点はおしゃべりが大好きなこと。きっと俺が今取り組んでいる事業のことを話したに違いない。水臭いじゃないの。起業したんでしょ？どうして黙っていたのよ。そう、実は俺は仲間を募って定年退職したメンバーを中心に会社を立ち上げた。紙公開社という体裁だが、中身は印刷に関する何でもやだ。印刷の仕事にはかなりの人手を要する場合がある。特に工場では手作業も多い。作業員を派遣したり、新しいアイデアを出したり、デザインコンペに挑戦したり、先細りが懸念される印刷業界を一線を引いた俺たちがもう一度支えられたら嬉しい。そんな思いがあった。確かに俺はユリエとレイカに退職後の予定を話していなかった。とにかく知られたくなかったのだ。ねえ、コウジ、私たちもう一度やり直さない？また3人で仲良くやりましょうよ。スマホから聞こえる猫なで声に、俺は思わず顔をしかめてしまった。ユリエの狙いは結局俺が稼ぐ金が欲しいだけだ。例の若手実業家との結婚はどうなったんだ？ ATM ならそっちがいるだろう。そう、そのことなんだけど、聞いてよ。あの男、私とレイカのこと騙したのよ。聞けば男は結婚詐欺師だったようだ。新規事業のために資金が必要だと説得されて、2人は俺の退職金をすべて奪われたのだとか。それ以来、レイカはショックで寝込んでしまっているというから哀れなものだ。悪いけどやり直したいなんて少しも思っていない。もう連絡しないでくれ。ちょっと逃げるんじゃないわよ。自分だけいい思いしようなんて許さないからね。なんだって？いいから黙って生活費をよこしなさい。あんたが私たちにお金をくれればそれでいいの。それがあんたの幸せ。底辺作業員がこんな美人の奥さんを持てるんだから感謝しなさいよ。言いたい放題のユリエに俺もいい加減腹が立ってきた。俺と彼女はもう他人なのだ。他人にここまで言われる筋合いはない。何もかも水に流すつもりでいたけれど、そうもいかないようだ。だったらいいよ。俺にも考えがある。ユリエ、君に慰謝料を請求する。慰謝料？ああ、ずっと虐げられてきた俺が離婚や慰謝料のことを一度も考えなかったと思うか？何度か弁護士に相談したことがあって、ためになるアドバイスをもらっていたんだよ。そのアドバイスの一つが、浴びせられる暴言の記録を取ること。俺は口論になるたびにユリエとレイカの発言を録音し、ノートに書き写した。面と向かって ATM 扱いされた日の屈辱的な思いだって余すことなく記録してある。もしも裁判を起こせば、これらの記録が有力な証拠となってくれるはずだ。俺がそう言うと、ユリエは明らかにトーンダウンした。そんなのずるい。この裏切り者。もう何も話したくない。後のことは弁護士に任せるから、そのつもりでいてくれ。あ、待って、お願い。待って、コウジ。後日、ユリエは俺が雇った弁護士と数時間にわたってやり取りをした。かなりごねたようだけれど、最後には観念して慰謝料の支払いに同意したそうだ。その後のユリエとレイカの暮らしは散々なものになったようだ。
生活費を稼ぐために働きに出たゆりえだったが、性格が災いして職場で必ず問題を起こした。年下の上司に食ってかかってクビになったり、同僚とつかみ合いの喧嘩をしたり、あの女王様気質が治る日は一生待っても来ないのかもしれない。娘のレイカはというと、相変わらず婚活を続けているらしい。若さを生かして水商売の世界にも足を踏み入れたと聞く。ゆりえもそうだったし、カエルの子はカエルということだろうか。そのうち客の子を産んで母親同様新ママになるのではないかと予想している。一方、俺の生活は極めて順調。頼りになる仲間たちのおかげで事業もスムーズに進んでいる。定年後の第二の人生はかなり充実したものになりそうだ。とはいえ、年も年なので無理は絶対に禁物。自分のペースで着実にこれからも一歩一歩前進を続けたいと思っている。ですね、正直に申し上げて、障害者の方に来られても迷惑なんですわ。どうせ見るだけ見て契約しないんでしょ。さっきのボロアパートに決めましょうよ。営業マンの言葉に俺は深く傷つき、同時に強い怒りを覚えた。この体のせいで俺はこれまでいろいろと嫌な思いをしてきた。だけどここまで直に侮辱され傷つけられたのは初めてだ。俺だって好きでこんな体になったわけじゃないのに。ヘラヘラと笑いながら俺を見下している営業マン。彼には自分の罪を自覚してもらわないといけない。俺はポケットからスマホを取り出し、例のあの人に電話をかけた。俺の名前はマサト、26歳。春から都内で働く予定になっている。車椅子での通勤になるから住まい選びには気を使いたいと思っている。こんな体でさえなければもっと選択肢も広がったのにな。俺の子供の頃の夢はサッカー選手だった。けれど高校2年生の頃にその夢は絶たれた。家族3人で車に乗っている時に交通事故に巻き込まれ、下半身不随になったからだ。この事故で両親は他界。交通維持になった俺は一時は両親の後を追うことも考えた。そんな俺を必死で励ましてくれたのが岩田さん。岩田さんは俺の両親の命を奪ったトラック運転手の雇用主にあたる人だった。どうお詫びをすればいいか。本当に申し訳ありませんでした。マサト君、せめて私にできる限りの生活の援助をさせてください。この通りです。どうかお願いします。実業家の岩田さんは治療費も生活費も進学の費用もすべて面倒を見てくれた。居眠り運転をしたトラック運転手本人よりもずっとたくさん俺に謝ってくれた。俺は次第に岩田さんに心を許し、いろいろな話をするようになっていった。岩田さんも家族を交通事故で亡くした人だと知ったのはずいぶん後になってからだ。私にも息子がいるんだ。生きていればマサト君と同じ年頃だった。虫のいい話だけれど、あの子にしてあげられなかったことをこれからマサト君にさせてくれないか。俺は岩田さんの気持ちに応えたくて、辛くても精一杯生きることを決めた。リハビリをしながら勉強も人一倍頑張った。誕生日、大学入学、成人式。岩田さんは節目節目には必ず俺のために祝ってくれた。岩田さんは俺を実の息子のように可愛がってくれた。もちろん俺もそんな岩田さんのことをもう一人の父親だと思って接した。大人になり就職先が決まった今も俺と岩田さんの絆は
変わらず強いままだ。部屋探しにあたって俺は不動産屋に電話して内覧の予約を取った。当日俺が不動産屋を訪ねると、担当の田中という営業マンは露骨に顔をしかめた。俺はまたかと思った。不動産屋に限らず車椅子に乗った俺への対応を嫌がる人はこれまでにも何人も会ってきた。バスの運転手やタクシーの運転手、車椅子利用者であることを事前に伝えなかった俺も気遣いが足りなかったのかもしれない。当然だが健常者と違う対応になるはずだし、相手にも心の準備というものがあるだろう。ただ訪ねた不動産屋が扱う物件にはバリアフリーの記載があるものが多数あった。体の不自由な人を案内する用意があると考えるのも当然ではないだろうか。ところが田中はとんでもないことを言い出した。車椅子のお客様には基本的に物件をご案内していないんですよね。そんな、どこかに車椅子不可とか書いていましたっけ？そんな表示をしたら大問題になりますよ。ですね、オーナーさんが嫌がるんですよ。だってほら、車椅子で移動していたら床や壁に傷がつくじゃないですか。俺は床には厚手の絨毯を敷く予定でいる。壁にもぶつからないように気をつける。学生だった頃も賃貸マンションに住んでいたから、その辺の配慮はできるつもりだ。俺がそう言うと、田中は渋々といった様子で内覧に連れ出してくれた。田中が運転する営業車に乗って最初の物件に向かった。俺の乗り降りのサポートや車椅子の積み込みの時、田中はいちいちため息をついた。こういう心ない対応をされると、こっちは本当に傷つくのだ。いくらなんでももう少し気を使ってくれよと言いたくなる。見せてもらう予定の部屋の前まで来た時だった。田中がタブレット型の携帯端末を取り出して操作し始めた。室内はこのようになっています。目の前にあるこの部屋なんですよね。どうして画像で？いや、ですからタイヤで床が傷つくじゃありませんか。それくらい察してくださいよ。室内に直接入ることはご遠慮ください。まだこの部屋にすると決まってはいないでしょう。こんなひどい対応をされたのは初めてだった。いくらなんでもあんまりじゃないか。とはいえ言いたいことはわからなくもない。俺は怒りを抑え、画像を見せてもらうだけで我慢した。物件の立地や内装への不満よりも田中に対する憤りでイライラしてしまった。2軒目でも田中はやはり俺の車椅子を玄関前で止めた。タブレットを操作して中の画像を見せてくる。こんな画像自分のパソコンで見れるじゃないか。分かったのは車椅子で玄関先まで移動する感覚だけだ。俺の不満は募る一方だった。車椅子利用者に対してはいつもこういう案内をするんですか？まあ私の場合はですけどね。どうせ契約しませんよね。別のところを案内しますよ。この田中という営業は見たところ年下で、しかも足が不自由。そんな俺のことを完全に見下していると強く感じた。そんなに嫌ですか？車椅子利用者への対応、何か理由でもあるんですか？いや、なんというか、こちらの立場も考えていただきたいんですよね。例えば、あなた方、何か災害があっても一人じゃ逃げられないですよね。私たち、責任は取れませんよ。緊急時のことを言い出すなんて、言い訳にしか聞こえなかった。きっと田中はただ単に俺を相手にするのがめんどくさいだけだ。この時点で案内を断って帰ればよかった。
田中が勧める3軒目を訪ねた時、俺はもっと嫌な思いをすることになった。ここですと田中が車を駐車場に止めた。あまりのことに俺は言葉も出なかった。3軒目の物件はいかにも古そうなオンボロアパートだったからだ。俺の希望には全くそぐわない。どうしてこんな場所を案内するんだろう。田中はもうすっかり慣れた様子でトランクから車椅子を出し、俺を座らせた。連れて行かれたのは1階の奥の部屋だった。バリアフリーという言葉が日本に浸透するより前に建てられたアパートだと思われる。敷地の中には車椅子では越えにくい段差もある。これではサポートなしでは動きにくい。このアパートでは田中はタイヤを拭って俺を室内まで案内した。中はリフォームされているのかと思えば、全くそんなことはなかった。床も壁も天井もシミやカビですごく汚い。俺は唖然としてしまった。ここに決めたらいかがですかと田中が朗らかに言った。1階ですし、何かあったらさっと外に出られますよ。床や壁を気遣って暮らす必要だってありません。だってもうこんなにボロボロですからね。これぐらいがちょうどいいですよ。田中の言葉に俺は強い怒りを感じずにはいられなかった。ここには住めない。他に見たい物件があるから案内してほしい。と俺はそれだけ告げて外に出た。後ろで田中が聞こえよがしなため息を漏らした。俺が4軒目に指定したのは先の3軒とは別格のタワーマンションだった。田中はもちろん俺を玄関先でストップさせ、タブレットで内部の画像を見せてきた。俺が黙って画像を見ていると田中がクスクスと笑い出した。何がおかしいんですか？いえいえ、すみません。でもあんまり無理しない方がいいですよ。無理でしょう。あなたみたいな人がどう頑張っても障害者には売れません。ですね、正直に申し上げて、障害者の方に来られても迷惑なんですわ。どうせ見るだけ見て契約しないんでしょ。さっきのボロアパートに決めましょうよ。車椅子利用者の俺はこれまでいろいろと嫌な思いをしてきた。だけどこんなにも直に侮辱されて傷つけられたのは初めてだ。俺だって好きでこんな体になったわけじゃない。それなのに。田中はヘラヘラと笑いながらこちらを見下ろしている。とてもじゃないけど許してはおけない。俺はポケットからスマホを取り出し、頼りになるあの人に電話をかけることにした。もしもし、岩田さん、正人です。はい、そうです。内覧でいろいろ見せていただきました。はい、やっぱり最初に勧めていただいたマンションにしようと思います。田中はきょとんとしている。無理もないことだ。俺とこのマンションのオーナーが知り合いだなんて彼は知らなかったのだから。オーナーにさせていただくというお話もありがたくお受けします。それで早速なんですが、ぜひ仲介業者を変えたくて。構いませんよね？ちょっと。田中の頭の中は随分と混乱している様子だった。俺は岩田さんに仲介業者を変えたいという思いに至った経緯を説明した。田中から受けた数々の侮辱について詳しく話すと、岩田さんは激怒した。その営業マンに代われというので、俺はスマホを田中に渡した。激高した岩田さんの怒鳴り声はものすごかった。スピーカーにしたわけでもないのに、俺の耳にまで声が届いた。貴様は人権という言葉を習ったことがないのか。恥を知れ恥を。今すぐ社長にこのことを連絡するからな。
厳罰を覚悟しろ。沙汰があるまでその場を動くな。わかったか。その場でペコペコと頭を下げ、必死で謝る田中。通話を終えて、俺にスマホを差し出す彼の手は、面白いほどブルブルと震えていた。申し訳ありませんでした。どうかお許しください。と、田中は俺にも繰り返し謝ってきた。オーナーの岩田様とはどのようなご関係なのですか？親子みたいなものです。もう話しかけないでいただけますか？申し訳ありません。しばらく待っていると、駐車場に高級そうな黒塗りの車が入るのが見えた。車からスーツを着た初老の男性が2人出てきた。1人は社長、もう1人は田中の直属の上司だろう。ここへやってきた2人は揃って俺に頭を下げた。そして田中を叱り飛ばした。岩田様から厳しいお叱りの言葉を受けたぞ。田中、お前はこちらのお客様に対して大変な失礼を働いたそうだな。何のつもりでそんな真似をしたんだ。理由を言いなさい。それは田中が謝罪と詳しい説明をする。俺はそう確信していた。ところが田中は自己保身に走り、その場を取り繕ろうと弁解を始めたのだ。私はこちらのお客様に対して失礼なことなど一言も申し上げておりません。完全な濡れ衣です。事実無根です。誤解があるとしか思えません。何を言い出すんですか？あなた、間違いなくこちらを侮辱していましたよ。ですから誤解があるとしか思えません。私はいついかなる時もどんなお客様に対しても公平な立場で平等に接することをモットーに掲げていますから。社長も上司も困惑している。俺も呆れてはいたが同じ気持ちだった。あろうことか嘘を並べて身を守ろうとするなんて。俺は田中に対して怒りよりも先に哀れみを感じた。苦し紛れの奇策が一層自分の首を絞めることになるとは思わなかっただろう。俺はスマホを取り出し、レコーダーアプリを起動させて音声を再生した。ですね、正直に申し上げて、障害者の方に来られても迷惑なんですわ。突然流れた自分の声を聞いて田中が絶句した。目を丸くしてこちらを見ている。俺はその他の暴言も次々に再生してみせた。田中の顔がどんどん青ざめていく。俺はこの営業は大変な人だと思って2軒目の物件からずっと田中の言葉を録音していたのだ。別にこうなることを見越していたわけではなかったけれど、それにまさかこんなすぐ役に立つとも思わなかった。しばらく聞いていた社長も田中の上司も怒りで顔を真っ赤にして震え始めた。これはお前の声じゃないのか？どういうことか説明しなさい。田中、お前はお客様を侮辱した上に嘘をついて私たちを騙そうとしたのか？そうなんだな。申し訳ありません。嘘をつきました。本当に申し訳ありませんでした。とうとう田中はその場で土下座した。いい大人が泣きながら謝る姿は見ていてあまり気持ちのいいものではなかった。その後、俺は田中と彼のいる会社に対して正式に抗議を申し入れた。田中の対応は障害者差別解消法に触れている。もしも一連の心ない対応で俺が心を病んだとしたら、彼は傷害罪にも問われる。田中と彼の会社の社長、並びに幹部たちからは後日謝罪の挨拶があった。俺はそれを素直に受け入れることにした。ただし、仲介業者を変える件については、俺は自分の考えを引くつもりはなかった。田中と似たような対応をする営業が他にいないとも限らないからだ。俺と同じように障害を持つ人があんな苦々しい思いをするなんて許せない。新しく仲介業者になってもらう会社の担当者には、
今回の件を詳しく話そうと思う。そして間違っても差別的な対応をしないようあらかじめ厳しく言っておくつもりだ。田中と彼の会社は岩田さんを怒らせたことで関係する仕事をすべて失った。多くの不動産を所有する岩田さん、実はかなり大口の顧客だったらしい。田中は詰め腹を切らされ、泣く泣く地方支社へ飛ばされたという。ただ不祥事がトラウマになってしまったのか、しばらくすると自主退社。その後は現地で単発のアルバイトや日雇いの仕事をしているという噂だ。岩田さんからの譲渡で後に俺はタワーマンションのオーナーとなった。とてもじゃないけれど受け取れないと最初は思っていた。だって就職祝いのプレゼントにしてはあまりにも大きすぎる。だけどこうなったのは成り行きだ。ありがたく頂戴して活用させていただこうと思う。心身に障害のある人にとって住まい探しは大きな問題だ。差別的な取り扱いが法律で禁止されていても、なお差別は行われている。規制を上げるから、火災を起こす恐れがあるから、緊急時に避難できないから。不動産業者からそういった理由を並べられて涙を飲んで希望した物件を諦める人は少なくない。俺はこのタワーマンションをそんな立場の弱い人たちのための受け皿にしようと思う。利益なんか求めてはいない。初めから自分の生活費は自分で稼ぐ予定なのだから。俺のような辛い思いをする人がいない社会。障害のある人が障害を理由に生きづらさを覚えることがない社会。そういう社会を実現するための一助になること。それが今の俺の目標だ。ああ、くせえ、ゴミみたいな匂いがする。どうしてだろうな。あいつは本当に来た。俺は思わず身構えた。恐れていた通りの展開になってしまった。周りの同級生たちも顔を見合わせてひそひそ話をしている。きっと驚いているんだろう。あいつが20年前から少しも成長していないことに。もちろん俺もびっくりしていた。まさか大人になってからもこんな嫌がらせを受けることになるなんて。おお、臭いと思ったらコータじゃねえか。レイジ。あの頃のまま取り巻きを連れてニヤニヤ笑っているレイジ。楽しい気分が一瞬で台無しになった。俺は一生この関係から抜け出せないのだろうか。俺の名前はコータ、35歳、独身。個人事業主として清掃業に取り組んでいる。病気で他界した父親が残した事業を資産と一緒に引き継いだ形だ。清掃業は人が生活する場のほぼ全てに関わる重要な仕事。商業施設、病院、住宅、浄化槽、トイレなどあらゆる場所が俺たちの仕事場だ。創業した父がそうだったように、俺もこの仕事に誇りを持って取り組み続けている。ある日のこと、見慣れない郵便物が俺宛てに届いた。それは中学校の同窓会の招待状で漢字一同の名前を見ただけで懐かしい気持ちになった。中学校ってことはすごいな。20年ぶりの再会ってことになるのか。まぶたを閉じるとあの頃の思い出が鮮明によみがえってくる。実は俺は中学校に行くのが嫌でたまらなかった。中学時代は辛くて仕方がなかった。毎日あんな目に遭っていたのによく不登校にもならずに通い続けたもんだ。中学生だった頃、俺はあるクラスメイトから執拗な嫌がらせを受けていた。相手の名前はレイジ。親が不動産業を営んでいて金持ちで知られる嫌なやつだった。レイジは俺の父親が清掃業なのを知っていて、ことあるごとに俺をからかってきた。おい、お前ら、窓開けろよ窓。早くしろ。コータがいるせいで教室が生ゴミくせえんだよ。レイジには
常に何人もの取り巻きがついていた。彼はそいつらを使ってはいつでも好き放題にやっていた。また不運なことにうちのクラスは比較的裕福な家の子が多かった。親が議員だったり会社の社長だったり土地の名士だったりという具合だ。そんな中、父親が個人事業主として清掃業を営んでいる俺の立場はかなり低かった。お前は臭い、親が臭いから匂いが移る、そう嫌になるほどからかわれていた。授業中、たまにクラスメイトと班やペアを作らなければならないことがある。そんな時、俺は毎回と言っていいほどあぶれてしまうのだった。教師の指示で俺を受け入れる班はみんな渋々といった様子だったのを覚えている。もちろんすべてのクラスメイトが意地悪で嫌がらせに肯定的だったわけではない。彼らが恐れていたのは俺と親しくしていると0時に睨まれてしまうことだ。俺にはそのことはよくわかっていたから進んでみんなと交流を持とうとはしなかった。昼食は弁当だったが俺は誰かと一緒に弁当を食べたことはない。しかも教室で食べたことすら数えるほどしかない。それは必ず0時にひどく怒られるからだ。生意気に教室で弁当食ってんじゃねえよ。飯がまずくなるだろうが、さっさとうせろ。俺は屋上へと続く階段の踊り場やトイレなど目立たない場所でひっそり食事をとった。教室の賑やかさを遠く感じながら、虚しさや悔しさをかみしめる。そんな毎日だった。0時の親は学校に多額の寄付をしていた。そのこともあって教師の多くは0時の振る舞いに対して寛容だった。というより何も言えない様子だった。校長や教頭からしてそうだったから仕方がない。言うならば俺の存在は学校公認のサンドバッグのようだ。俺が0時に何をされようと教師たちは見て見ぬふりをした。あまりにもひどいと思われる場合でも簡単に口頭で注意するだけだった。学校の中には問題を大きく取り上げて0時とその親を敵に回そうという教師は一人もいなかった。しかも0時が何もしなくてもその取り巻きたちは積極的に俺をいじって苦しめた。そうすれば0時が喜び自分の評価が上がることを誰もが察していたからだ。何かクラスで問題が起きた時も彼らは俺を犠牲にすることで解決を図ろうとした。例えば誰かが誤ってガラスを割った時、あるいはクラスメイトの持ち物がなくなった時、0時とその取り巻きたちは必ず俺を犯人に仕立て上げた。この貧乏野郎、お前がいるせいでクラスメイト全員が迷惑してるんだよ。反省しろ。俺にできる最大の抵抗は泣きもせず声も上げず黙って連中の暴力を受け入れることだけだった。唇を噛んで屈辱に耐える俺のことを0時も取り巻きたちも生意気だと罵った。俺が泣き虫で従順だったなら奴らもあれほどエスカレートしなかったのかもしれない。清掃業では普段掃除に取り組む時とは違う覚悟や技術を求められることがある。例えば事件や事故の現場、ゴミ屋敷、自殺や孤独死で発見が遅れた方の住まいなど、そういった場所を速やかに現状回復させる仕事は特殊清掃と呼ばれている。人の死に接する辛い業務とあって、同じ清掃業者の中でも敬遠する人は少なくない。大々的に宣伝してはいなかったけれど、うちの親はそんな特殊清掃も請け負っていた。人は誰もが死を厭う。俺の存在を不吉とみなし、遠巻きにするクラスメイトは多かった。親が死に触れる仕事をしているというだけで、俺をのけ者にする理由は十分だった。ただ俺は、阻害されていることを親には一度も言わなかった。というか、とても言えなかった。父親が清掃の仕事に誇りを持って臨んでいることをよく知っていたからだ。
この仕事は誰にでもできる仕事じゃない。でも誰かがやらなきゃいけない。その役目が俺に回ってきたんだ。亡くなった方のためにも全力を尽くして自分の役目を果たそうと思っているよ。父は胸を張って仕事をしている。だったら俺も堂々としていないと。父に対して申し訳ないと思っていた。そんな気持ちから俺は学校で嫌がらせを受けていることを家では一切話さなかった。嫌がらせが激化してどんなに学校を休みたいと思っても歯を食いしばって通い続けた。孤立しているように見える俺だったけれど、味方が全くいなかったわけじゃない。俺が最悪の道を選ばないように何かにつけて守ってくれるクラスメイトがいた。彼女はふみかという名前だった。ふみかはレイジに負けないほどのお金持ちの娘で、両家のお嬢様を地で行く女の子だった。俺が傷を負えば率先して手当てをしてくれたし、チームやペアにも率先してなってくれた。レイジたちの嫌がらせが度を越しているときはすぐにクラス担任を呼びに行ってくれた。ふみかにクラスでの孤立を恐れる様子はなかった。レイジとその取り巻きたちのこともちっとも怖くないようだった。彼女がどうして自分を助けてくれたのか、理由は今でも全くわからない。ただ、とにかく当時の俺にとってふみかの存在はまさに地獄に舞い降りた天使だったのだ。だけど残念なことにそんな時期は長く続かなかった。ふみかが転校してしまったからだ。俺は彼女に一言お礼が言いたかった。けれどその勇気がなくて結局は言えずじまい。しかも邪魔者がいなくなったことでレイジたちの行為がエスカレートしたため、俺はふみかにお礼を言うどころではなくなってしまったのだ。クラスメイトたちとの20年ぶりの再会、同窓会に参加すればもしかしたらふみかに会えるかもしれない。会ってあの時はありがとうの一言を伝えられるかもしれない。レイジと取り巻きたちが来る可能性もある。だけど今ではもう全員が30を超えたいい大人だ。人として成長しているはずだし、深く心配する必要はないだろう。俺は催しに参加する決意を固めた。自分の考えがいかに甘いかを痛感することになるとも知らないで。同窓会当日、新調したスーツに身を固めた俺は緊張して会場に入った。立食パーティーのスタイルだった。壁に沿って華やかな料理がずらりと並び、バーカウンターも用意されている。点在するテーブルには同級生たちが集まって思い思いの話をしていた。そのうちの数人が俺に気づき、笑顔で手招きをしてくれた。俺は何とも言えずほっとした。呼び寄せてくれたのはレイジに対して批判的だったグループの一人だ。今コウタの話をしてたんだよ。あの頃はごめんな。勇気がなくて助けてやれなくて。勇気がなかったのは俺だって同じだよ。みんな頭を上げてくれよ。もう昔のことじゃないか。俺は内心嬉しさで泣きそうだったが、にじむ涙を瞬きでごまかした。当時の自分が決して孤独ではなかったことを改めて実感できたからだ。俺のことを助けたいけれど、そのための一歩を踏み出せない。そんな自分を不甲斐なく感じて、ずっと苦しみ続けたクラスメイトもいたんだ。俺たちはお互いの再会を喜び、酒を飲み交わし、20年分の空白を少しずつ埋め合った。歓談を続けながら、俺はそれとなく彼女の姿を探した。ふみかは来ていないのだろうか。会場を見渡すけれど、何しろ広い。人数も多く、あれから20年も経っているので、誰が誰なのかよくわからない。そんな時、周りにいたクラスメイトたちが青ざめ、さっと視線をそらすのがわかった。ああ、くせえ。やけにくせえな。ゴミみたいな匂いがする。どうしてだろうな。なんということだろう。まさに一瞬にして当時に戻った気分だった。
まさか大人になってからもこんな嫌がらせを受けることになるなんて。おお、臭いと思ったらこうたじゃねえか。レイジ。振り向くとそこには取り巻きを連れてニヤニヤ笑っているレイジがいた。それまでの楽しい気分が台無しになった。他のクラスメイトたちは口をつぐみ成り行きを見守っている。おい、聞いたぞ。こうたお前、親父の後を継いだんだってな。町のお掃除係ってか。汚れ仕事、一生を底辺のまま過ごす覚悟ってわけだ。ご苦労なこった。やめろよレイジ。少しは大人になれよ。外野は黙ってろ。俺はこうたと話してんだよ。その一括で俺を守ろうとしてくれたクラスメイトは悔しそうに引き下がった。憎まれっ子、世にはばかる。レイジの押し出しの強さと威圧感は今でも健在のようだ。レイジは現在家業である不動産業に携わっていると聞いたことがある。ただ事業はそれほどうまくいっていないというのがもっぱらの噂。その憂さ晴らしをするつもりなのかもしれない。彼は俺にしつこく絡んできた。よく見ると顔がかなり赤い。すでにかなりの量の酒を飲んでいるらしい。こうた、お前まだ独身か？独身だよな。お前みたいな情けないやつと一緒になりたいなんていう女いるわけねえもんな。誰がわざわざ底辺を選んで結婚するかっての。何をもって人を底辺だなんて呼ぶんだ。社会の役に立って誰かを支えているならどんな仕事にも上下はないはずだ。言ってやりたいことが山ほどあった。だけど俺は何も言えなかった。ただうつむいて視線をそらすだけ。あの頃と同じだ。大人になりきれていないのは俺だって同じなんだ。アルコールのせいでタガが外れたレイジの言動は一層激しくなっていった。哀れなもんだな。毎日ゴミまみれで。そういう星のもとに生まれついたんだから仕方ねえか。あ、そうだ。コウタ、お前臭いから消毒な。そういうなり、レイジは俺の頭の上でグラスを逆さにした。冷たい酒が頭を濡らし、首筋を伝って胸元まで流れた。スーツもびしょ濡れになった。ざわめく会場。注目を一身に浴びたレイジはよほど嬉しいのか大声で笑っていた。レイジとの関係は一生このままなんだろうか。酒の冷たさと募る悔しさで俺が全身を震わせていた時だった。女性が2人つかつかと近寄ってきて、1人が俺にハンカチを差し出してくれた。もう1人は俺をかばうようにして立つと、レイジを見上げてピシャリと言い放った。ちっとも成長していないのね。本当にがっかりだわ。フミカ？お前、フミカなのか？またもや会場がざわめいた。フミカはハッとするほどの美貌を備えた大人の女性になっていた。圧倒されたレイジが後退すると、取り巻きたちもつられて、一歩、また一歩と後退した。そんな男たちの様子に呆れた様子で、ふんと鼻を鳴らすフミカ。振り返った彼女は俺の手を取り、行きましょう、と歩き出した。大事な話をしに来たけど、もうその必要はないみたい。田中、予定はキャンセルよ。おい、待てよ、フミカ。追いかけようとするレイジのことを田中と呼ばれたもう一人の女性が遮った。全く見覚えがない人だ。年齢的にも俺たちよりかなり上のように見える。彼女はレイジに対していかにも残念そうにこう告げた。あなた、5億円失ったわね。はあ？おい、ちょっと待てよ。どういうことだよ。慌てふためくレイジを押し止める田中。騒然となった会場を出て、俺はフミカに手を引かれたまま地下駐車場へと向かった。
俺はふみかに促されて黒塗りの高級車に乗り込んだ。歩いている間に濡れた髪もスーツもある程度は乾いたようだった。隣に腰掛けたふみかに俺は改めてお礼を言った。ありがとう。20年前もそうだったよな。いつもふみかだけは俺をかばってくれた。気にしないで。私にできる精一杯の恩返しがあれだっただけよ。恩返し？そうよ。こうたくんのお父さんに対する恩返し。意外な答えが返ってきた。俺の父親への恩返し。聞けば、ふみかはかなり複雑な家庭環境で育ったという。彼女は実は妾の子で、経済的な理由から母親と別れ、父親に引き取られたというのだ。私が中学生の時だった。今は秘書を務めてくれているさっきの女の人、私のお世話係の田中が教えてくれたの。私の実の母親が孤独死した状態で発見されたことを。死後何ヶ月も経過していたこともあり、原状回復を引き受ける業者はいなかったらしい。そんな時、手を挙げたのが俺の父親だったらしい。こうたくんのお父さん、私の家で父と話をしていたわ。作業の段取りなんかを説明していたんだと思う。終わった後、私が見ていることに気づいて話しかけてくださったの。父さんはなんて？お悔やみ申し上げます。お母様のこと、あとは私にお任せくださいって。私、泣いていたんだけど、その言葉でもっと泣いちゃった。誰も母を助けてくれないと思っていたから。作業はできるだけ秘密裏に目立たないように行われた。愛人の高井がふみかの父の汚名にならないよう、本人も周囲もかなり気を使ったらしい。父も秘密を貫き通した。少なくとも俺はそんなことがあったなんて何も知らなかった。今日こうして会えてよかった。何も言えないまま転校してしまったから気になっていたの。あの頃は面と向かってお礼も言えなくて、今まですごく後悔していたわ。そう言うと、ふみかは姿勢を正して俺に深々と頭を下げた。生前、お父様には大変お世話になりました。本当にありがとうございました。ふみか、こっちこそありがとう。ふみかは現在、父親から会社の経営を一部任されているという。事業拡大のため、レイジが経営する民泊ホテルを譲り受ける予定だったのだとか。いわゆる M&A ね。私はレイジ君からホテル事業を5億円で買い取る予定だった。彼に代わって社員の契約を引き継いで雇用を維持する条件でね。だけど、今日の俺に対するレイジの仕打ちを目にして完全に気が変わったらしい。あえてレイジの会社を選ばなくても魅力的な事業なら他にいくらでもある。レイジは困るだろうな。俺がそう言うと、自業自得よ。と、ふみかは笑った。その後、M&A 失敗の責任を取らされたレイジは散々な目にあったようだ。自暴自棄になって酒浸りになり、酔っ払ったまま出社して社員たちの顰蹙を買った。父親の耳にその話が入ったことで、レイジは追い出されるようにして退職。実家からも勘当され、貯金を切り崩しながら一人で生活をすることになったらしい。贅沢に慣れてしまったレイジに節約や倹約といった意識はない。あっという間に貯金を食いつぶし、路頭に迷う羽目になったのだとか。一方、俺の生活はその後も順調そのものだ。ふみかのおかげで前よりももっと自分の仕事に自信を持てるようになった。加えてプライベートでもたびたび彼女と会うようになった。お互いにもう35を過ぎた独身同士。結婚の線も大いにあると思う。いつか俺に子供ができたら、その子は清掃業という俺の仕事をどう感じるだろうか。お父さんの仕事は町のお掃除屋さん。そう言って胸を張ってもらえるよう、俺はこれからもひたむきに働き続けたいと思う。
次の瞬間、俺は目の前が真っ暗になった。一瞬意識が飛んでしまう。気がついた時には尻餅をついてへたり込み、背中を玄関ドアに預け、白いシャツは鼻血で真っ赤に染まっていた。口の中に違和感を感じ、思わずペッと吐き出す。飛び出してきたのは俺の前歯だった。ずいぶんな挨拶ですね、お父さん。黙れ、貴様なんぞにお父さんと呼ばれる筋合いはない。さっさと帰れ。お父さん、ひどいわ。マサトに謝ってよ。お前は部屋に入っていなさい。いきなり暴力なんてひどすぎますよ。それ相応の対応はさせていただきますよ。うるさい。貴様なんぞとっとと出て行け。うちの娘に二度と近寄るんじゃない。全く取り付く島もない。俺はよろよろと立ち上がり、美穂の家を後にした。意識を朦朧とさせながらも、なんとか自宅にたどり着く。だが激痛が収まらず、鼻血も止まらない。俺はやっとの思いで119番通報し、そこで意識を失った。俺の名前は関谷正人、30歳のサラリーマンだ。俺には1年前から付き合っている彼女がいる。婚約者の名前は立川美穂。新卒で入社してきて2年目の24歳だ。俺の口からこんなことを言うのは気が引けるが、なかなかの美人というか可愛い系の美人である。会社では男子社員の注目を一手に集めていて、言ってみれば職場のマドンナ的な存在。一方の俺は無駄にでかい体型は目立つものの、どこにでもいるあまりパッとしない地味なタイプ。そんな俺たちがなぜ付き合っているかというと、きっかけは些細なことだった。キャー。会社の最寄り駅でホームに上がる階段に足をかけたとき、上の方から叫び声が聞こえた。その声に反応して思わず顔を上げた瞬間、俺は激痛とともに仰向けに倒れてしまう。無意識だったけれど、俺は彼女を守るように抱きしめ、そのまま彼女の下敷きになった。幸い一段目に足をかけたばかりだったので、俺はただ転んだ程度だったのだが、声を聞いてから衝撃までそれほど間がなかったので、彼女は数段上から落ちてきたようである。その時、唇と唇が、なんて安っぽい漫画にありがちな偶然はなかったけれど、とりあえず二人とも怪我らしい怪我をせずに済んだのは幸いだった。いてててて。すみません。大丈夫ですか？お怪我ないですか？って関谷先輩？立川さん？その時になって初めて俺は落ちてきたのが美穂だと知った。どうやら彼女、美穂がホームに向かって階段を登っていた最中にヒールが折れてバランスを崩し、俺の上に降ってきたらしい。私、そそっかしくて迷惑かけてすみません。いや、大丈夫だから気にしないで。迷惑だなんて思ってないし。先輩、とっても優しいんですね。怪我がないなら何よりだよ。先輩のこの大きなお腹に守られたおかげです。美穂が俺の膨らんだお腹をポンポンと叩く。俺は苦笑いを浮かべた。何事もなかったかのように立ち上がり、二人並んで階段を上る。美穂の家は最寄り駅が俺の自宅と同じだった。方向もそれほど違わず、言ってみればご近所さんだった。片足のヒールが折れて歩きにくそうなのに、駅からはバスと徒歩で約20分はかかる。俺はタクシーを拾い、美穂を自宅まで送る。
翌日、昼休みのチャイムとともに食事に出ようと立ち上がったとき、美穂が声をかけてきた。関谷先輩、お昼どうするんですか？どうって、どこかその辺で適当に食べてこようかと思ってたんだけど。よかった。私、お弁当作ってきたんです。外の公園で一緒に食べましょう。昨日のお礼と言って渡された美穂の手作り弁当はとても美味しいものだった。体がでかい俺の空腹を満たすにはちょっと量が足りなかったのが残念だけど、近くの公園のベンチに2人で並んで腰を下ろしごちそうになる。料理上手なんだな、なんて家庭的な人だろう、なんて感心していると、美穂が恥ずかしそうにうつむきながら俺に尋ねた。もしよかったら明日も一緒に食べませんか？その日から俺たちは付き合い始めた。美穂は次第に先輩呼びからマサトと名前で呼ぶようになり、俺も立川さんから美穂と名前で呼ぶようになっていった。見たところ釣り合わないタイプの俺たちだったが、むしろ美穂の方が積極的にリードする形で交際は進む。入社した時からちょっと気になっていたんです。なんて話を聞いた時には目を丸くして驚く俺だった。正直なところ、どうしてそんなにと思ったりもしていたのだが、美穂が笑顔を見せてくれると俺のテンションも無条件に上がった。職場では恥ずかしくて付き合っていることを内緒にしていたのだが、何日もしないうちにそれは周知の事実となる。バレてしまった時には男性社員たちから結構なやっかみを受けたりもしたけれど、今思うとあれは美穂が自らばらしたような気がする。そんなお茶目な一面を持つ彼女なのだ。それでも俺たちは順調な交際を重ね、1年を過ぎた頃に新たな展開を迎えることになる。ねえ、マサト、そろそろお互いの家族に挨拶に行った方がよくない？私、マサトのご両親に会いたいな。妹さんにも。何の脈絡もなく切り出された提案にきょとんとする俺。俺自身も気にしていないわけではなかったが、なんとなく引き伸ばしていたところがあった。ソファーに座る俺の隣に腰を下ろして、美穂が俺の手を握り、自らの腹部へと導く。私、赤ちゃんができたの。3ヶ月だって。本当に？美穂、ありがとう。俺頑張って美穂と子供を幸せにするから。美穂、なんか今更だけど俺と結婚してくれ。幸せにしてね。今更という感じが満載だったけれど、こうして俺たちは婚約をした。舞い上がった俺はその週末、意気揚々と美穂を連れて両親に紹介する。もちろん両親は大絶賛して、もろ手を挙げての歓迎ムードだ。おふくろは、本当にうちの息子でいいんですか？と何度も念押しし、妹は、お兄ちゃんに美穂さんはもったいなさすぎるよ、と繰り返し力説した。その度に美穂は、付き合ってくださいって私から告白したんです。と満面の笑み。和やかな雰囲気のうちに顔合わせは終了した。そして翌週、今度は俺が美穂の家に行くことになったのだが、ここで事件は起きる。その日は美穂と2人で映画を見に行き、帰りに美穂の自宅に行き挨拶をしようと、そんな予定だった。お父さん、ただいま、連れてきたよ。すると奥から父親が出てきたのだが、何やら雰囲気がおかしい。鼻息荒く近づいてくる美穂の父親は、まるで闘牛のお牛のように突進してくる。はじめま。次の瞬間、俺は目の前が真っ暗になった。
一瞬意識が飛んでしまう。気がついた時には尻餅をついてへたり込み、背中を玄関ドアに預け、白いシャツは鼻血で真っ赤に染まっていた。口の中に違和感を感じ、思わずペッと吐き出す。飛び出してきたのは俺の前歯だった。お父さん、いきなりなんてことするの？黙れ。うちの娘を傷物にしやがって。俺は許さないぞ。二度とうちの敷居をまたぐな。いくら想定していなかった事態とはいえ、一発 KO はさすがに情けない。後から聞いた話だが、美穂の父親はボクシング経験者だったのだという。長いブランクがあったにもかかわらず、巨漢の俺を一発で倒してしまった美穂の父のパンチはとんでもなく筋金入りだった。ずいぶんな挨拶ですね、お父さん。黙れ。貴様なんぞにお父さんと呼ばれる筋合いはない。さっさと帰れ。お父さん、ひどいわ。マサトに謝ってよ。お前は部屋に入っていなさい。父親は美穂の腕をムンズとつかみ、奥の部屋へと無理やり押し込む。どんどんとドアを叩きながら美穂は部屋を出たがるが、ドアの前に仁王立ちしている父親がそれを許さない。やっとの思いでふらふらと立ち上がった俺がつぶやいた。いきなり暴力なんてひどすぎますよ。それ相応の対応はさせていただきますよ。うるさい。貴様なんぞとっとと出ていけ。うちの娘に二度と近寄るんじゃない。取り付く島もない。近寄るなと言われても、俺たちは同じ職場だ。近寄りたくなくても近寄ることになる。俺はよろよろと立ち上がり、美穂の家を後にした。意識を朦朧とさせながらも、なんとか自宅にたどり着く。だが激痛が収まらず、鼻血も止まらない。俺はやっとの思いで119番通報し、そこで意識を失った。気がつくと、そこは病院のベッドの上だった。ポロポロと涙を流しながら、心配そうに覗き込んでくる美穂がいた。俺はたどたどしくも名前を呼ぶ。美穂。窓の外に見えたのは真っ暗な空だった。どうやら丸一日寝ていたらしい。脳震盪を起こしてしまったせいなのだとか。そういえば、よろよろと後ずさりして倒れた時、したたかに頭を打ったような気がする。しばらくの間は絶対安静と言い渡されてしまった。父親は姿を見せることはなかったけれど、美穂は病室を訪れるたびに何度も謝ってくれた。美穂に対しては思いが変わることはなかったけれど、やはりあの父親に対しては憤りしかない。3日間会社を休み、やっと職場復帰をすることができた。数日後、俺は取引先との商談の席に同席し、両者担当者のやり取りを見つめている。商談は和やかな雰囲気の中進んだ。だが、俺の視線は商談を進める若手担当者の隣に控えている男に注がれている。そう遠くないうちに、俺はこうなることが分かっていたのだ。だからこそ、慌てず騒がず、今日という日を待っていたのだ。それでは、こちらの契約書をご確認いただいて、代表社員をお願いします。若手担当者は、数枚の書類をまとめて、こちらに差し出す。隣に控えている男も満面の笑顔だ。書類を受け取った後輩も満面の笑み。一通り目を通した後輩が俺に書類を渡してきた。隣の男からようやく視線を外し、手渡された書類に視線を落とす。しばらく沈黙が続いた。3億円ですか。大変魅力的な価格設定ですね。そんな俺のつぶやきに色めき立つ取引先の2人。
同業の競合相手であれば、この金額での契約はできないはず。おそらく5割増し、いや倍額を提示されてもおかしくない案件だ。そんな自信がこの2人を期待させていたに違いない。契約成立を信じて疑わない2人は、早く捺印をと言いたげな笑顔だった。だが次の瞬間に2人は凍りついた。御社への3億の発注、やめます。せっかくのお話ですが、なかったことに。予想外であっただろう俺の言葉に、2人は驚愕の表情を浮かべた。そして契約書を俺に手渡した後輩も、どうしてですか？競合他社を寄せ付けない価格設定じゃないですか。確かにこの価格は魅力的だ。だがな、話はすでに上に通してある。俺はこの契約にゴーサインを出すわけにはいかない。一体どういうことですか？ここまで来て手のひら返しなんてひどすぎる。おっしゃりたいことはわかります。ですが、私はあなたとビジネスをしたいと思っていません。相手の話を全く聞かず、暴力を振るうような人とはね。俺はゆっくりと立ち上がり、手にした書類を横の男に差し戻した。若手担当者は顔を青くさせ、横の上司と思わしき男は顔を真っ赤にして怒りをあらわにしている。まるで信号機のようだった。そのまま部屋を出て行こうとした俺の左腕を横の男は掴んで引き止めた。そんな説明では納得できない。あなたの上席者と話をさせてくれ。言いましたよね。話を上に通してあると、たとえ社長が出てきても結果は変わりませんよ。だから納得できる説明をしてくれと言っているんだ。これじゃ全て私のせいだと言われているようなものだ。そうですけど。その俺の一言に唖然とする横の男。今にもつかみかかりそうな勢いがピタリと止まった。俺は小さくため息を吐いて、右手でメガネを外しマスクを取る。マスクの下から姿を見せたのは、鼻ギブスと一本かけて隙間が空いた前歯だった。その瞬間、その男は察したらしい。俺の腕を掴んでいた手が力を失い離れる。少なくとも私はきちんと話を聞き、その内容を精査しました。ですが、言いましたよね。ろくに相手の話を聞かず、暴力に訴えるような人とは一緒に仕事する気にはなれないんです。どうかお引き取りを。そう、商談を見守っていた横の男は美穂の父親だった。俺は今回の取引に美穂の父親が関わっていたことを知っていたが、美穂の父親は思ってもいなかったことだったのだろう。顔を合わせたのは今日が2度目だったし、美穂の家に行った時はメガネもマスクもしていなかったから、自分が殴りつけた相手だとは気づかなかったのだ。その日、俺は相応の対応、つまり刑事告訴の手続きを取った。美穂は何とか思いとどまってほしいと泣きながら懇願したが、俺はどうしても許す気にはなれなかった。結局、美穂の父親は逮捕・起訴された。娘を愛するがあまりとはいえ、俺と話をする間もなく、いきなりの先制攻撃だったこと。プロではなかったものの、ボクシング経験者の拳が引き起こした傷害事件だったこと。悪いのは娘を傷物にしたあの男だと全く反省していなかったこと。もろもろを鑑みても初犯にもかかわらず塀の中へと送られていくことになる。俺が挨拶に行く前に美穂は妊娠の事実を父親に告げていた。美穂は母親を早くに亡くしており、父親が男手一つで育ててきたからこそ、それが我慢しきれないほどの怒りになってしまったのだという。順番が逆になってしまったことについては、確かに俺にも落ち度はあった。それでも俺と美穂は本気で結婚するつもりだったし、本気で愛し合っていたのだ。
話せば分かってもらえると思っていたのに、こんなことになってしまったのは本当に残念である。俺は美穂に、俺と父親とどちらかを選んでくれと頼んだ。それが美穂にとって辛い選択であることは容易に想像がつく。しかし結局美穂は俺を選んでくれた。私は父がいなくても生きていけるけど、この子には父親が必要よね。と、そんな決意をした美穂が面会に行った時、父親は反対する気力もなかったらしい。美穂は住んでいた家を明け渡し、俺の部屋にやってきた。その後、俺たちは2人だけで結婚式を挙げ、将来を見据えた家を借りて引っ越しをする。半年を過ぎて、美穂は元気な女の子を出産した。何年かして義父の仮釈放を知らせる手紙が美穂のもとに届いた。俺は今後同居をしないなら引き受けに行ってもいいと言ったのだが、美穂は首を横に振る。引き受け人がいなければ満期を迎えるまで塀の外には出られない。事実上、これは美穂の父親に対する決別の宣言だった。さらに数年経過した現在、もう刑期を終えたはずの義父は出所しているだろう。しかし、美穂のところに連絡は来ていないという。たった一発の拳が俺の鼻と前歯と、そして義父の人生を壊してしまったのだ。俺の鼻と歯は治療でどうにかなったのだが、美穂と義父の絆は簡単に戻ったりはしないだろう。旦那が引っ越し屋で働いてるなんて言ったら、女友達に下に見られるのよね。結婚する前にもっとよく考えればよかった。さあさあ、私も恥ずかしくてお父さんの仕事、友達の前では話せないもん。引っ越し業者なんて最底辺じゃん。妻と娘はそう言って不満げな様子で俺のことを睨みつけた。俺の名前はひろし。45歳で引っ越し屋で営業の仕事をしている。家族は43歳の妻と大学2年生の娘で、娘は実家から大学に通っている。結婚した当初は夫婦円満だったのだが、娘が高校に入学した頃から妻と娘は俺を毛嫌いするようになってしまった。何でも俺が引っ越し屋で働いているのが気に食わないらしい。だけど俺だって家族のために今まで毎日汗水垂らして働いてきたのだ。娘の大学費用だってちゃんと工面したし、妻には結婚記念日のたびにプレゼントを送っている。休みの日はトイレ掃除や風呂掃除、庭の手入れをしたりと家族をないがしろにした覚えはないのだが、妻と娘は俺のことを無視するようになってしまい、家の中では孤独だった。ある日のこと、俺がリビングを横切ると、ちょっとパパ、勝手に私の後ろを通らないでよ。今配信してるんだから。私が喋ってる背景でキモいおっさんが歩いてたら視聴者に驚かれちゃうじゃないの。娘はこう言った。彼女はソファーに座ってスマホをアームで固定し、その前でメイクする様子を撮影していたのだ。俺はぼーっとしていて、思わずその後ろを通りそうになっていた。娘はスマホで自撮り動画を配信するのが趣味で、昼夜問わず SNS に投稿をしているのだ。私はね、大学を卒業したらインスタグラマーや美容系 YouTuber として活躍することを目指しているの。インフルエンサーになるには今いかにファンをつけるかが大事なの。私が可愛く喋ってる後ろをキモい親父が歩いてたらファンが減っちゃうかもしれないじゃん。だから邪魔しないで早く部屋から出て行って。娘は俺に向かって容赦なくそう言い、俺は追い払われてしまった。娘は大学に入ってから SNS での活動を始め、今では本気でインフルエンサーを目指しているらしい。インフルエンサーというのは SNS 上で巨大な影響力を持つ
人気者、カリスマのことだ。影響力が大きくなると周囲の人にちやほやされるし、企業案件や動画の収入で十分に生活することができる。娘は自分もそうなりたいと躍起になっていて、化粧品のレビューだのメイクの方法など毎日のように動画を配信している。自分のやりたいことに夢中になるのはいいことなのだが、彼女は今大学で私と同じように美容系の YouTuber を目指している子がいるんだけど、その子は父親が化粧品メーカーの社長さんなんだよね。ああ、世の中にはこんな恵まれた子もいるっていうのに、なんで私の父親は底辺の引っ越し業者なんだろう。世の中不公平だよ。俺に聞こえるところでこんなことを言う。こら、そんなこと言わなくてもいいだろう。俺だってお前が大学に行けるように今まで一生懸命に働いてきたんだから。それに親の仕事なんか関係なく成功する人はいくらでもいる。俺がそう言うと、でも友達は親が社長だから芸能人と付き合いがあるって言ってたよ。そんなことでマウント取られるとムカつくじゃん。そう言って怒っている。なおも俺が話をしようとすると、はいはい、老害の説教は勘弁。そう言って茶化してしまう。老害って。俺はまだ50歳にもなってないのにな。自分の娘の態度の悪さにへきへきした。だけど俺の心労はこれだけではない。おい、俺の靴下片方知らないか？ある時リビングのソファーで寝ている妻に声をかけると、知らないわよ。私、あんたのものは一緒に洗濯しないと決めてるから。妻はそうそっけなく答えた。妻は寝転んだまま俺の方を見ようともせず、テレビのワイドショーを見ている。妻は今ではほとんど家事をしない。5年ほど前から洗濯を忘れたり、洗い物をしなかったりと、徐々に家事の手抜きをするようになっていったのだが、この半年前ぐらいからほとんどの家事を放棄するようになってしまった。注意しても、うるさいわね。あんたが引っ越し業者なんかで働いているから、私は女子会で友達から見下されて嫌な思いをしてんのよ。家事くらい自分でやりなさいよ。そう言って俺の言うことを聞こうとしない。妻は専業主婦で、家の中のことは自分が担当すると結婚する前に決めたのに、今となっては毎日ソファーに寝転がってだらだらとテレビやスマホを見ながら暮らすただのニートだった。妻が全く家事をせず娘も当てにならないため、俺は毎朝自分で弁当を作って仕事に行き、帰ってからも自分で食事の支度をして食べる日々が続いていた。たまりかねた俺は上司や同僚に相談してみたが、たまには旅行にでも連れてってやれよくらいのアドバイスをもらっただけで何の解決にもならなかった。そんなある日のこと、事件は起こったのだ。その日は妻に呼ばれて、俺と娘はリビングに集まっていた。俺が席に座るのを見ると、あんた、今まで私を裏切っていたわね。妻はそう言って目をつり上げて怒鳴った。裏切った？俺には何のことだかわからない。ここに証拠写真があるんだから。そう言って彼女は俺の目の前の机に写真の束を叩きつけた。あ、これは。俺は思わず写真を見てぎょっとする。そこには俺がある女性と一緒に街の中を歩いている姿がたくさん写っていたのだ。どう？言葉が出ないでしょう。あんたがこの女と関係を持っているのは分かってんのよ。妻はそう言って俺のことを厳しく追及する。だけどこんな写真一体どこで？呆然としながら俺が尋ねると、はいはい、ママに頼まれて私がパパの後をつけて撮影したの。まったく会社に行くと見せかけて妻以外の女の人と一緒に歩いてるなんて最低。こんなひどいやつが父親だってみんなに広まったら私の人気が落ちちゃうよ。隣で話を聞いていた娘がこう言った。いや、だけど
これは誤解だぜ。この写真は。俺はそう言いかけたが、妻も娘も全く聞く耳を持たない。俺と女性の関係に確信を持っているようだ。あなたから聞く話なんてもうないわ。もう愛想が尽きたもの。とっととこの書類にサインをして市役所に提出してちょうだい。そう言うと妻は机の上に離婚届を出した。そこにはすでに妻の名前とハンコが押してある。お前、本気か？俺が尋ねると、当たり前でしょ。離婚した後は慰謝料も請求させてもらいますからね。よろしく。そう言って妻は面白そうにこちらを見てにやりと笑った。皮肉たっぷりの嫌な笑い方だ。うちのパパ、最底辺なだけじゃなくって妻以外の女性と関係を持ってるなんてろくでなしじゃん。こんなやつ離婚されて当たり前だよね。キモい。娘は妻の肩を持ってそう言っている。ああ、こんな風にして裏切られるのだったら10年前にあなたと結婚したのはやはり間違いだった。娘に父親が欲しくてあなたと結婚したけれど、私はずっと騙されていたのね。妻はそう言って俺のことを睨みつけた。娘も、そうよ、ママのこと騙して絶対に許さないから。そう言って怒っている。そう、実は娘は俺の本当の娘ではなく妻の連れ子なのだ。俺は30代の時に妻を亡くしており、その後の再婚相手が今の妻だった。俺は再婚する気はなかったのだけど、両親が強く勧めたので、結婚相談所に通い、そこで出会った女性だった。彼女は若い頃に前の旦那と離婚して娘を一人で育てていると言っていた。サバサバとしていて気取らない妻の性格が当時の俺の性分に合っていて、その後仲良くなり結婚を決意した。結婚してからは娘もすぐに俺に懐いて普通の家族と変わらない生活だったのだが、それが5年ほど前から現在のように変わってしまったのだ。そして今日のこの写真騒動。写真の女性と俺の関係は妻子には秘密にしていたのだが、まさかバレていたとは。あなたに与えられた時間は2週間よ。この間に決断して離婚届を提出してちょうだい。妻はそう言った。家族としてはとっくに破綻していたけれど、どうやら本当に終わりの時が来たようだ。俺の心は重く沈んだ。俺が期限について承諾すると、妻子は嬉しそうに今後の慰謝料の請求などについて、俺などそっちのけで相談し始めた。もう俺は彼女たちにとっては夫でもなければ父親でもない、ゴミ同然の汚物のような存在だったのだろう。妻から俺に与えられた期間は2週間。それからはあっという間だった。俺は家族と別れて新しく暮らすように借りたマンションの一室にいた。今日は妻たちと同居していた家から運び出した家財を搬入する予定なのだ。妻が言っている慰謝料は一体いくらになるのだろう。少なくとも俺はあの写真の女性との関係を突きつけられるまでは家族のために一生懸命に働いてきた。なんでゴミみたいにあっさりと捨てられなければいけないのか。妻にとっては俺は娘が成人するまでの拠り所で、最初から愛情なんかなかったのかもしれない。そんなことをぼーっと考えていたとき、スマホが鳴った。発信相手を見ると妻の名前だった。はい。俺が出ると妻は、あんたね、なんで私と娘が買い物に行っている間に出て行っちゃうのよ。と電話の向こうで大声で叫んでいる。いや、お前たちがいる時だと家財道具を運ぶのが大変だからさ。だからお前たちが留守の間に運び出したんだ。俺はそう答える。運び出したって、私たちが帰ってきたら家の中の家具がほとんどなくなっていて空っぽじゃない。ふざけんじゃないわよ。妻と娘は電話の向こうでブチギレているようだ。
俺はその声を聞いて真実を告げてやることにした。そうそう、リビングのテーブルもソファーもチェストもテレビも冷蔵庫も何もかもないじゃない。娘もそう言って怒っている。その言葉を聞いて、ははは、なんだ今さら。だって部屋の家具は全部俺の給料やボーナスで揃えたものだろ。だから俺の引っ越し先に持って行って何が悪いんだ。うちの従業員に指示を出して運び出させたんだ。俺がそう言うと、うちの従業員？何言ってんのよ。あんたは引っ越し業者の下っ端営業でしょ。妻はそう言ってうろたえている。その様子を感じて、実は俺3年ほど前に独立して自分の会社を立ち上げたんだ。独立したこと何度もお前たちに話そうとしたけれど、お前たちは俺のことを無視してろくに話も聞いてくれないから、もう説明しなくていいかと思って放置してたんだ。俺の会社は黒沢引っ越しって言うんだけど。俺が淡々と続けると、はあ？黒沢引っ越しって数年前から名前を聞くようになった人気企業じゃないの。妻は驚いている。そうだよ。学生向けの引っ越しやサラリーマンの単身引っ越しに力を入れていて急成長したんだ。俺がそう言った時、今まで話を聞いていた娘が大声を上げた。ちょっと待って。黒沢引っ越しってさ、確か CM で俳優の秋山健人が出てるところじゃん。ああ、そうそう。彼に出演してもらいたくて、俺が芸能事務所に掛け合ったんだ。そう答えると、何それ？なんで？私大ファンなのにもっと早く教えてくれないのよ。娘は怒りと失望のこもったような声で泣きわめいている。いや、本当は CM の撮影現場にも連れて行ってやろうと思ったんだけど、お前は俺のことを嫌って話を聞こうとしないじゃないか。追い払われているうちについに誘えなかったんだ。俺はそう告げた。そんな、本物に会えるかもしれなかったのに。娘はあまりにもショックが大きすぎたのか、意気消沈しているようだ。じゃあ離婚のことだけど、俺は娘には構わず妻に向かって話を続ける。離婚？妻はあっけに取られているようだ。お前が用意してくれた離婚届にサインしてさっき出してきたから、俺とお前の離婚は成立したからよろしくな。俺がそう言うと、ちょっと待ってあなた。あれはほんの出来心で、あなたがこんな有名企業の経営者だとは知らなかったから、もう一度考え直しましょう。妻は慌ててそう言ったが、俺は取り合わなかった。悪いけどもう離婚したから、お前とは話すことはないな。そう言った。そして、あと、俺と一緒に街を歩いていた女性を勝手に浮気相手だと思って慰謝料を請求する気みたいだったけど、それお前たちの勘違いだから。あの写真の女性は俺のいとこで、俺の会社の秘書をやってくれている人なんだ。既婚者で子供も3人いる立派なお母さんだよ。俺はそう真実を告げた。そんな、私たちこれからこの家具も何もない部屋でどうやって暮らしていけばいいのよ。お願い、パパ、私たちを捨てないで。妻と娘はそう言って電話の向こうで叫んでいたが、もう離婚届は出してしまったのだ。それにもう以前のように一緒に暮らす気持ちにはとてもなれなかった。そこで俺は冷たく電話を切ってしまった。その後分かった事実だが、妻と娘の態度がおかしくなった5年前くらいから、妻は SNS で知り合った外国人の投資家と恋に落ちて関係を持っていたらしい。相手は妻が俺と離婚することができたら結婚すると言っていたらしく、それで妻は俺のことを邪険にし、冷たく当たっていたのだった。娘もそんな妻の裏の顔を知っており、引っ越し屋の営業の父親よりもかっこいい外国人の投資家の父親の方がいいとでも思ったのか、妻と一緒になって俺のことを邪魔者扱いしていたのだった。ところが俺と離婚してから妻はその外国人を頼ろうとしたらしいのだが、なんと相手は国際的な詐欺集団の一人だった。妻が連絡を取ろうとしても相手は音信不通で、
妻が今までに彼に貢いできたお金もすべて取られてしまったようだ。そこで妻と娘は一文無しとなってしまい、今では日々の生活にも困るくらいの貧乏暮らしをしているらしい。娘はストレスが溜まっていたからか、SNS にうちの父親最底辺の仕事についててなんて俺との一見の愚痴を書き込んだらしいのだが、視聴者からは一生懸命に働いてくれたお父さんをけなすなんて最低、引っ越し業者は最底辺ではないよ、今まで応援してきたけどあなたは常識がなさそうなのでファンをやめますなんてコメントが殺到してプチ炎上してしまった。娘はそれまでは美人インスタグラマーである程度名が通っていたのが、この愚痴を書き込んだせいでファンの間ではただの常識のない痛い人ということになってしまい、フォロワー数が激減、インフルエンサーになる夢もついえてしまったようだ。大学に入ってからも化粧や服のことばかり考えて男友達と遊び、ろくに勉強をしていなかったようで、就職先も困っているという。まあ俺にはもう関係がない話だが。それからしばらくして妻と娘はボロボロの格好で金の無心をするために俺が引っ越して住んでいるタワマンに押しかけてきたことがある。だけど俺は2人を無視して1階のエントランスから追い出した。俺の仕事は順調で、妻子のいる時より3倍近く仕事の能率が上がっている。今後の会社の成長が楽しみだ。